宴を始める前に貴様らに残念なお知らせがある。あいつを引き立てー。ほらこっちに来な。諸君、彼は未来有望な102番目の毛量だった。だがこいつは実はバイト先の女の子と仲良くなって、この前デートして自分に似合う服を選んでもらったらしい。は？ざけんじゃねえ。絶対絶対許さねえ。俺なんて母ちゃんが選んだ服しか持ってねえぞ。罪深きはそれを隠し毛量の宴に参加していたこと。まずは問いに正直に答えろ。お前はバイト先の女の子とどこまで行った？もし最後までやってたら逃げろ。殺しちまいそうだ。それは聞いてくれ。おっぱいまでだ。最後までじゃない。昨晩だっておっぱい揉んでキスするときに舌を入れたぐらいなんだ。だから俺はまだ童貞なんだ。みんなと仲間なんだな。ゴミクズ野郎、何揉んじゃってんのよ。お前が揉んでる間、俺は表紙に騙されたエロ本で自己発電してたっていうのによ。処罰を、こいつに破滅的かつ過酷な処罰を。先生、助けてくれよ。よし、金出せるか。冗談じゃねえ。ただで助けろよ、教師だろ。話にならねえな。対価も払わず助かろうなんて甘いぜ。社会勉強だ。おとなしく制裁されて学んでこい。そんな。お前は童貞の裁きその3、いい男の刑に処す。まさか任意の奴らか。ご名答。で、こいつ好きにしちまっていいのかい？ああ、存分に腹を満たしてくれ。お前、可愛い顔しているな。媚びてみろ。その数だけ可愛がってやる。なんてひどい刑を。あんたもどこかで報いを受けるぞ。頂点に立つ者は時に非情でなければならんのだ。まあでも安心しろよ。罰だからちょっとだけいたずらするけど、乱暴なことは一切しないぞ。本当か。よかった。もちろんだが、俺の愛撫で君が高ぶって求めてくれば、俺はどこまでも攻めるぜ。そんなこと男相手にありえないよ。さあ、新しいグッズだ。まずは 1C 中条玉木が使っていて捨てたヘアブラシだ。さて、次のグッズは。おいおい、童貞、そろそろ散らすのはやめてくれよ。そうだぜ、みんな楽しみにしているんだ、彼女を。クックック、さすが毛量、我慢しきれないか。だが俺は、そんなみんなの性欲が大好きだ。それじゃあ、行くぜ。今回の台風の目、松永ツバメガーズ。待ってました、納豆コロチ。温存してやった金全部ぶち込んでくれるわ。何せ初登場の美少女だ。超期待だぜ。茎絡みの人物が危険で出品できねえんだ。どう見ても希望の星だぜ。一段と歓声が、人気の中の人気だね。当然俺様も参戦する。競り落としてくれるぜ。まずは水上体育祭で俺が撮影した水着写真だ。
全てがカメラ目線でポーズ付け？あ、サインも。可愛いことはすごい可愛いけど際どいのがない。実は水中で撮影してたら松永先輩にバレた。で、正直に事情を話したら、隠し撮りはダメだけど納豆小町として健全なグラビアはいいと。だからそれを売れと。分配は俺が3で、あっちが7で、今ならカップ納豆の試供品もついてくると。おいおい、童貞好きに使われてるじゃないか。まあ買うんだけどさ。つうかそれ納豆の反則してるだけやん。3枚くれ。俺たちも舐められたもんだぜ。むしろあるだけくれ。おお、俺様もくねっとしているポーズのやつ1枚くれ。ガクト必死すぎでしょう。こっちです、先生。目指すは体育館。今の時間、キモい男子たちがキモいことしてるって噂です。女の子たちの生写真を売りさばいたりとか。事実だとしたら厳しく取り締まらないとな。ほら、教師の小島だ。全員神妙に。って誰もいないではないか。あれ、本当ですね。おかしいな。ただ人の熱気は感じるな。間違いなくさっきまで大勢の人間がここにいた。やっぱり。なんだかわからぬが、油断できぬな。危ない危ない、捕まってたまるかい。より警戒を強化してくるだろうが、上等だ。毛量の宴はみんなの希望だ。絶対になくさせんぞ。本当に考えることは同じだね。屋上、私も気に入っちゃってさ。そういや今日は七夕だけど曇りっぽいね。うん、おとんのビジネスがうまくいきますように。私自身のこう、無病息災で過ごせますように。あとは自分で叶えていくよ。ヤマト君は何か願うの？ガールフレンドができますようにとか？叶っちゃうかもね。おっと、今日はおとんと松永納豆の営業をしないと。じゃあヤマト君、またね。いい七夕を。頑張ってね。納豆！またお前はツバメとイチャついてたのか。聞けば日曜はデートだったらしいじゃないか。ずるい。かくなる上はヤマトに取り付く。問答無用だ。やだね。しばらくはヤマトといる。私の匂いとかにしておかないと。うん。ぎゅは七夕、院長探しのラウンド1、レディーゴーって、うわ、直江大和が年上に取り憑かれている。取り憑いてるんじゃない、これは私のだ。やれるだけやってみよう。南妙蓮華経。うるせーい、魔界者の念仏唱えるな。あー、おやおや、生きてますか、ハゲ。やっぱ化け物だ。たくギリギリもいいところだぜ。あ、直江くん、今帰りなのか。
照れ隠ししているんだ。本当は嬉しいくせに後ろから甘く噛んじゃったりして。事情はわからないが、兄弟仲が良くて素晴らしいじゃないか。義経は歴史では兄と不仲になったから羨ましい。仲良くな。ヤマト、私の靴箱はあっちだ。あっち。やけに弟分に甘えているのだな、川上桃よ。関係ないだろ。いや、何、面白い状況だから観察しているのさ。よし、仲良しというところを見せつけようか、弟。あ、歩きにくいだろうが気をつけることだ。バイバーイ。人間関係の変化か、興味深い。今日も一日よく働いたな。自分にびっくりだ。梅屋はまかないが最高だから勤労意欲が続くんだよな。お、釈迦堂さん、バイトお疲れ様です。お前男にひっついて何してんだ。ちょっと所有権を主張しているわけです。よくわからんが、物にしたいなら押し倒せばいいだろう。そういうのとはちょっと違うというか。何をふぬけたこと。前髪のペケをストレートにすんぞ、こいつ。うわー、やめてくださいよ。ヤマト、逃げろ。ただいま。家までの送迎、ご苦労だったな、弟。ちょっとこっち来い。連れてきた褒美をやろうな。マーキングしないと。おっと、際どいところ行ってしまったな。これもコミュニケーションだ。ちゃんと所有権を主張しないとな。じゃあな、ヤマト。ツバメは動きは綺麗だが、パワー不足だぞ。いや、ももちゃんがパワフルなのよ。手がしびれる。どうする？続けるか、ツバメ。私はお願いしたいが。武神のお誘いを断るほど野暮じゃなくてよ。じゃ、まあもう一回行ってみますか。掴むにはあと数回やらないと。ん？掴む？なんだ、私を投げる気か？さてはて何でしょうか。行くよ。いくらでも来い。弾き飛ばしてやるぞ、ツバメ。うわぁ、お姉さま気合入ってるわ。その気合、ちょっと入りすぎかもしれないね。これは桃の気が荒々しいんで様子を見に来たぞい。じいちゃん、師範代。組手稽古の息を超えそうでハラハラするね。なんとかギリギリ節度は保っているようじゃが。あいた。あ、こんにちは。稽古を参加させてもらってます。ちとももがエキサイトしているようじゃが、大丈夫かの。むしろ望むところですよ。大変勉強になります。そうかい。ならば互いに磨き合うといいぞい。いいブルマじゃ、若返るわい。しかし何だって桃代はあんなに攻撃荒いのかね。何かに心を揺さぶられているようじゃな。和子、心当たりあるかね。あ、いいよ、無理に考えなくて。いずれにせよ、桃は精神鍛錬をもっとさせねばの。